Come on! え？あ、カモン！え？
てくれやす。なあ、助けたってくれへんやろか。絡まれとる人がおるんです。あんたさんやったら、なんとかできはるやろ。何見てんのよ。そう、殺されたなんやの、もう。どうかしら。
そうしてたろ。ちゃんと知ってんだよ。せやけど、あなた方のはどちら様へお付けしたらええのか分からしまへん。うるせえ。俺らは勤王の志士だぞ。天下国家のために命がけで幕府と戦ってんだろうが。この野郎、何つったってんだ。詫び入れろや。あんたら、ええんでっか。新選組呼びます。なんだと、バーバー。もう一遍言ってみろ。はい、てめえも詫び入れて出すもん出せや。あいにく金もクズに下げる頭も持ち合わせがねえ。クズってのは誰のこった。決まりだこの野郎、天誅受けろや。行くでよ、おらアホらしい。これ好き。わかった、もういい。悪かった、勘弁してくれ。おおきにお侍様、最近はあないな出会いが多くて、おかげでほんま助かりましたわ。いらっしゃい。さあどうぞお立ち寄りください。さあどないですか。安うなってますね。お得ですよ。旬の美味しいもん。さあどうぞお立ち寄りください。いらっしゃいませ。見ていかんと損やで。いらっしゃい、いらっしゃい。さあどないですか。いらっしゃい。さあどうぞお立ち寄りください。安うなってますね。気ぃつけろや。一つどう、買わなそうやで。島田雄平、おんし今日に来ちょったわかい。人違いだ。ちょ待ち、何言うがじゃ。ヒット脱奔してからどこにおったかじゃ。大声出すな。ありゃ新選組ぜよ。やっぱり逃げるがじゃ。
逃げやがった。おい、捕まえろ。守るのが仕事ちゃうの。ほんでさ、ここ落ち着くな。取り返せへんかった。笑ってやん。これなんぼやぞ。なんや。ずいぶん賑やかなんだな。謝りもせんで、さすが女将の。もう大丈夫だ。所詮新選組は田舎者の集まり、入り組んだ京の町で奴らを守るのは簡単だ。あんたは？おっとっと、せっかく新選組やり過ごしたってのに勘弁してくれる？俺もあんたと同じ、叩けば埃が出る身だよ。そうかい。じゃあな。あんたさ、天然理心流の使い手は見つかったのかい？なんだと？誰なんだあんた。気がつかなかったかな？さっき道場にいたんだけどさ、ってまあ影に隠れて話を聞いてただけなんだけど。いや、悪いとは思ったんだけど、ついつい盗み聞きしちゃってね。そういうの大好きでさ。あんたは誰だと聞いてるんだ。ああ、そうか。俺は長州藩の新堀松助。これでも一応勤王の志士ってやつだ。おかげで幕府や新選組からは目の敵にされちゃってるんだけど。なるほど。それじゃあ新堀ってのは偽名か？まあ初対面だし偽名で勘弁してくれ。けどあんたの剣の腕、俺に預けてくれるってんならいずれ本名も教えるよ。何？実はさ、今今日の道場を回って剣の腕の立つ男を探してるんだ。どうしてそんなことを？いや、近々ちょっと人騒動を起こそうと思っていてね。誰にも負けないって剣の使い手が必要なんだよ。あんただったらうってつけなんだけど、どう？あんたの本名に興味はない。予想当たるんだな。つれないな。それじゃあ、そうだな、まずはあんたに一つ恩を売っておこうか。ん？これでも俺、長州藩切っての情報通って言われててね。情報の仕入れ方には精通してる。そうなのか。それがどうした？あんたのやり方は古い。普通じゃない情報を仕入れるのに普通の情報屋を使うのは考えもんだよ。まあ懐の事情もあるんだろうけどね。俺の見たところ、あのカラスとかいう情報や、あれ普通も普通、超普通だ。じゃあどうすればいいんだ？もしあんたがまだ天然理心流とやらの使い手を置きなら、俺がこの京で一番と言われる情報屋を紹介しよう。見返りをよこせとは言わない。こいつは
あんたへのお近づきの印だ。聞く気はあるかい？ああ。その情報屋は貧民街の奥、賽の河原と呼ばれるところを根城にしてる。通称賽の風呂屋。賽の風呂屋。依頼主に情報を渡す場所が必ずどこかの風呂屋なんだよ。なるほど。これから俺の方でそいつに天然理心流の使い手を調べておくように手配しておく。あんたは日が落ちたら屋敷町南の風呂屋へ行ってくれ。店の門に新堀松助と名乗ればその情報屋のところに案内されるはずだ。ずいぶん親切なんだな。この話どんな裏がある？疑り深いね。俺を信じるか信じないかはあんた次第さ。でも信じないで何もしないより信じて裏切られた方が少しは前に進める。夜になったら俺は新堀松助を名乗って屋敷町南の風呂屋に行く。それで情報屋に会えるんだったな。ああ、ただ夜までしばらく時間がある。新選組には気をつけた方がいいよ。分かってるとは思うけど、幕府が連中に京の治安維持を任せてから浪人者は街歩くだけで命がけだ。少しでも怪しければ切られるし、時々怪しくなくても切られる。分かっている。待ちなよ。せめて名前くらい教えてってもいいんじゃない？俺も偽名かもしれないぞ。まあそこはお互い様だから。ふん。斎藤はじめだ。斎藤さんね。覚えとくよ。そんじゃ。長州藩の新堀か。隙があるようで隙がない。不思議な男だな。
な。よし。いまいちだ。いらっしゃいませ。おきここにあるもんみんな新鮮。いらっしゃ い, い, らっしゃい。ほらまたやすいらっしゃいませ。
数なってますね。さあどうぞお立ち寄りください。いらっしゃいませ。いい味だ。いい味だ。毎度大きい安うなってますね。いらっしゃいませ。毎度大きい、また来てください。みんな礼しなやで。いらっしゃい。大きになってますね。勉強させてもらいます。いらっしゃい。どまでか。いらっしゃい。ほら、また。おお、ええやないですか。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。どうも大きに。どうも大きに。
どうも大きに。いらっしゃいませ。どうも大きに。うちより安いとこ他にないで。寄ってか。いらっしゃい。おおきに。はい、いらっしゃい。見てってや。さあ、どうですか。いらっしゃい。ほっほう。
おいでやす。月見たぬき。たぬき。月見たぬき。こんな味だったかの。何？しっかりしーや。月見生かすか。月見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 。よし。キツネ。キツネ。キツネ。月見。キツネ。キツネ。キツネ。月見。次頑張り。タヌキ。天ぷら。タヌキうまいっすよ。タヌキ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 タヌキタヌキタヌキ。すごいおいしいな。斉藤さんその調子。よし。
天ぷら天ぷら天ぷら月見月見月見天ぷら天ぷら天ぷら月見月見美味しいですやるやよし月見たぬき月見月見月見たぬき月見斉藤さんその調子よし月見キツネキツネ天ぷらキツネ月見キツネキツネ天ぷらキツネうめえやるやんこんなもんか月見月見月見たぬきキツネたぬき君おきにまた来てやおきにいらっしゃい。おお、うまい。おおきに。いらっしゃい。おいでやす。キツネ、キツネ。タヌキ。タヌキ。タヌキ。キツネ、キツネ、タヌキ、タヌキ。最高。斉藤さんその調子。よし。キツネ、キツネ。タヌキ。天ぷら。タヌキ。天ぷら。キツネ、キツネ、タヌキ、天ぷら、タヌキ。うまいな。やるやん。こんなもんか天ぷら月見生かすか月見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 うまいな斉藤さんその調子よしキツネタヌキタヌキタヌキ天ぷらタヌキキツネタヌキ天ぷら違うじゃないよ
なに？しっかりしいや。キツネなんてどうでしょう。キツネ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 。うまいな。やるやん。こんなもんか。キツネ。キツネ。タヌキ。月見。月見。タヌキ。キツネ。次頑張り。タヌキ。天ぷらがおすすめです。天ぷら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 。斉藤さんその調子。よし。月見。月見。天ぷら。タヌキ。天ぷら。タヌキ。タヌキ。また来てや。おおきに。
どうぞ。もう一回回せますよ。どうだ。あらら、いや、これいいものですよ。
いらっしゃいませ。ほっほう、ありがとうございます。はあ、え、はあ、え、え？いや、
おい。
え？
Come on.
許してくれ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ほっほう。ありがとう。どうだ。気をつけろや。Yeah.
なんやあれ。また余計でもこうだちゃう。こうたばっかりやのにもったいないことして。ずっと回ってられるな。
そうのお前や。いらっしゃいませ。
揉め事でもあります。おっと、危ねえだろ。なかなか水目や。
ああ